ちょっと今日朝お聞きして、YouTube の方で、この放送が流れていて、そういうところにいろいろなご意見をお聞きし入ってくるっていうことでお聞きしましたんで、今ちょっと説明します。この前大学の方に行ってきまして、進学ということ、資料なんて最初はあれだけども、進学ということで進めていこうと思います。その宗教ということを今、天使いの方以外は分かっていないんですよね、世の中の人というのは。それをちょっと分かりやすく説明します。宗教にはですね、今までの宗教、大変な大きなのがありますけども、宗教というお祈りする、葬式するとか、いろいろなことを昔から行事としてやっております。その中に弘法大師とか、阿弥陀如来とか、キリストとか、あとは日蓮大聖人とかっていう、こういう過去の、方々たちをお祭りして、そして、その昔の人、偉い人がどういうことをやりましたっていうことを、絵を持ってきたり、文字を持ってきたり、昔はこういうことをしてきたんですよということをよく説明してくれます。でも、それは何にもならないんだということです。神学というものは、学問と技術が備わなければならない。日蓮大聖人であれば、その弟子に技術と学問をしなきゃいけないんですけれども、今まで何も一つも教えないで、過去、日蓮大聖人はこういうことをやりましたということ、そんなことは作り事に過ぎないという、なります。実際、今の世の中で生きていく上において。でもそういうことは、今現在の人間は都合いいように取り入れている。そうかといって、自分の先祖でお墓もあれば、仏壇もあります。そして自分の過去の先祖が死んでね、そういう人の霊障がありますよというと、今度霊障を信じないんですよね。第二次には昔の人間は死んだの偉かったからそれに手を合わせて言うんですけれども、過去の自分の先祖、ずっと続いている、その先祖の霊障が来ているのもわからない。そして、宗教だ、言っているんですよ、世の中っていうのは。そういうことじゃなくて、たとえ自分の先祖、日蓮大聖人であろうが、自分の過去の死んだ人がいれば、霊障が来るんですよって言っています。そして51年過ぎれば、その、過ぎた時に、その自分の子孫が生きている人、継承している人、その人に、霊障を与えて、日蓮大聖人であろうが、キリストであろうが、消滅して、その当時生きている人間に与えるということなんです。人間に与えるんですよ。仮に、スサノオの神様であれば、スサノオの神様は、今現在生きている人に自分の技術を伝えて、そして消滅していくんだということなんですよ、51年過ぎれば。それで、自分の感謝として神様を祭り、こういうお礼をしているのが、この神学っていう。宗教っていうのは宗教だけですよ。神社っていうのは神社だけ。なんか神宮とかってあるけど、それは建造物に過ぎないんですよ。建造物であって、それは観光の施設だということだけなんですよ。でそれが、なんか過去に、その人間が依頼していて、それには昔はこういうことをやりましたって言って、確かにやったのかわかんない。それはただ、
弓の世界であり、何もそれはその力を受け継いで、そして現在の人間が行使できなかったら意味がないんだっていうことなんです。でもそういうことを分かりきって、その宗教とか神社とかってやってるのかなと思ったらそうじゃない。今まで生きている人が都合いいように解釈してるだけ。だから宗教やったからって言って、かえって不幸になっていくわけですよ。そして今まで神学の論争は何だったんだっていうことなんです。神学の論争は過ぎた。神学っていう解釈の仕方が悪くて、彼に日蓮大聖人っていうのは昔未来のいたよって言ったら、それから分裂してるわけですよ。次々と分裂して、そして分裂したところで争いをしてるんですよ。戦いしてるんですよ。分裂したところ、同じ系統のもの同士で宗教の名前が違うだけでそこで争いを起きてるんですよ。そして政治家っていうのは、そのことを神学の論争が過ぎたって言ってるんですよ。何も僕が言ってる神学っていう勉強は世界中で勉強してこなかったんですよ。でもそういうことが分からなくて、今の宗教もそうですけども、世界中のですよ。だから、宗教戦争っていうのは絶えないんです。こういうことを覚えていないで、そして批判したりなんかしないんです。本当に勉強して、そういうことを本当の根っこから勉強するのが神学だということで、今、大学の方でずっと読んでもらってて、そして質問してもらって、僕はこうだ。僕の本を見ただけじゃ、ちょっとね、何が何だか全然わかりませんので、神学と宗教とか神学とか仏教とかってそういうものとは違いまして、神学というものは学問と技術が備わっていなきゃダメなんです。昔、ご本尊さんはこういうことをやりましたって言ったら、そういうふうにそれを継承している人は、その良い面を見習って、人々を助けていかなければ何もこれは神学じゃないんだよっていうことなんです。今までは神学をしてこなくて、論争っていうのは宗教間の戦争で、そして今の政治家っていうのは、その創価学会であれば、創価学会の神様は政治家なんですよ。神様じゃないんですよ。政治家が神様になる。そして選挙が始まると投票を依頼するわけですよ。それは何かというと、政治家を育てるため。簡単なものなんですよ、これやってることが。でも、そのところに目を覚まさなきゃダメなんですので、僕は今から今度は神学というものを、この地球がありますけれども、その中で本物の神学を勉強しましょうということです。それには昔の人がああいうことを本当さんがやってくれたんだから、あなた守られますよじゃないんですよ。その信仰しているその人間が、仮に日蓮大聖人だったら日蓮大聖人にならなければダメなんですよ。キリストが昔は癒したんだから、キリスト教であれば、そこの信者はキリスト教とキリストと同じことをやらなければダメ。それは技術を身につけなければダメなんだということなんです。今日は技術の方のですので、自分で、今日はですね、他人の治療は、やっぱり、今話したキリストでも癒すことができた。癒すことをできなければ、その神学っていうものは何もゼロなんですから、その技術を今日は勉強することにして、今まで大体がですね、他人の勉強、治療とか癒しをやってきたんですけど、今日は自分の体を癒す方法として、それもやはりプリタマです。
フリータマンができないと、それは進んでいけないんですけど、そのフリータマンによって、こういうことができますよ。自分の体の内臓まで治すことができますよっていう方法を今日はお伝えいたします。真似してやるとね、本当にそういうふうに、神様がちゃんとそれは、そういう力を与えてくれます。そういうことをわからないんですよね。自分に、今までの世の中の人は自分に都合のいいことだけをやってきたに過ぎないんだということです。そうしまして、今日はプリント3枚ありますけれども、読んできます。そして、技術のこととか、そこに、これは覚えた方がいいなということは付け加えさせていただきます。神にも戦い作りの神と仲良し作りの神がいます。この世の中にイザナギの神様とイザナギの神様がいます。そして大体の人はイザナギの大神の神位っていうか、そっちの方で生きているんです。そうするとイザナギというの方の神様の力は実際にいるんですけれども、その力をもらわない、もらうことも今まで知らなかった。今の現在の伊勢神宮とか日本海系の神社が有名ですからね、立派なんですから、そちらの方向で今まで来ていたんだ。だから僕は何も良い世の中にするために僕は言っているだけであって、今までの、伊勢神宮の神様は今いい神様になって、この前帰ってきましたから、そういうふうになっているんですけれども、でも、いい神様と一緒に生きてくださいって言ってることなんです。この地球の権力者は、全員が戦い作りの権力者なんです。権力者は全員が戦い作りです。国際社会って言って話してるけども、あれは全部戦い作りなんです。トランプさんもそうです。オバマさんだってみんなそういう中で生きてきたから、戦いして当たり前だと思って生きてきたんですよ。今までの神様もそう。神様は、キリストいないんだって、確かにいないんだけども、それをお祭りして、カトリック教とかキリスト教を作った人が悪い人なんですから、大国の神様がいなかったよって言ったって、右入りの御事っていうのを、殺したんですよ、大国の神。そして今現在でも、右入りの大神様なんて人誰もいないんですよ。右入りの御事しかなれない、あの人は。そしてその系統は全部天皇まで通じてくるんですけれども、神様じゃないんだよとして、偽神様なって清掃したんですよ、結局は。でも、それはなかなかね、普通の人は言いにくいです。でも、私は本当のことをして、でも、その人が憎いからどうのこうのじゃないんですよね。そういう学問と技術を教えるんだっていうだけで、それは選定するのはその人間なんだよっていうことなんですよ。将来永遠の世界に生きていくには、やっぱり本当のこれしかない幸運を科学するというこのタイトルなんですけれども、そちらの方向でいかがです。仲良し作りを今日まで知らないから戦い作りの習性でこの世の行政を行ってきたのです。これを教え修正することは大変な大仕事の神学社会科学です。本書を読む前に次のことを理解してください。戦いよりも仲良し作りの方が難しくて大切さを科学するのです。してほしいから本書では数学よりも神学の方が上にあることを記した本です。数学ということを一番てっぺんに自分が総論理想の
実現って僕は言ってるんですけど、数学を一番てっぺんに置いたんじゃ、この世の中、戦い作りの方に行くのは当たり前なんですよ。その数学よりも、もっともっと上の方には神学、神様の学問がありますよ。それには技術もあれば、学問もありますよ。そしてそれから分かれてきて、人間が生活する上において数学が必要ですよって言ってる話ですよっていうことを今ここで、この前も話にしたんですけれども、数字は病気もなく無常で無限大。神学には区切りや花もあるが死もあり終わりもある。神学っていうのは月天帝国語であるよって言ってるんですよ。数学っていうのは数ですから無限大なんですよ。限りね、もう落ち着く暇ないんですよ。数字だから。神学の中には数字を取り入れて生活する。数学には情も愛もないが、神学にはある。神学を学び、それぞれの幸福に生きることを勉強するのが科学書です。現実はまだ神学というところの頭までね、まだ発展してないんですよ。数学によって科学というものを今発見してやってるだけに過ぎないんです。この科学というものもやるだけやってしまったら無の状態です。最後はゼロになってしまうんですよ。科学というものは。まだそこまで突き止められないから、まだ分かんないから一生懸命探したとかなんかって言ってるけど、最後はもうゼロになっちゃうんですよ。そういう数学的なことに。でも数字は無限大です。実際の現実社会は戦いづくりの世で私たちが生活しています。この意味を本書に記した。仲良しづくりは戦いづくりを、哲学的に学び取ることが仲良しづくりの一環なのです。仲良しづくりは戦いづくりを今の社会を学んでくださいって言ってるわけです。そうすると、その世の中の人でね、善悪判断がね、わからない人いるんですって。まあ、おちさんも前に、先生、善悪の判断、僕わかんないんだって言ってるんですよ。いや、本当に善悪の判断がわからなくて、今、やっている仕事が、それが一番だと思ってやってる人がいるんですよ。それも苦しいのだから僕は自殺して死にたいと始まっているんですよ。救われないっていう考えになってしまうから。今の社会にどっぷりなってる。いや、そうじゃないよって言ってるわけ。韓国や米国と仲良し作りをしてもお金を取られるばかりだと言われてしまいます。だからこそ仲良し作りをお願いしているんです。この解決策が神学社会科学です。何もね、今、金取られるって戦いしたから、戦争したからですよ。戦争だったら戦争しなきゃ一番良かったんですけど、でも今の人間は、現在に生きて、あれは気に食わないから、いつかやっつけてあげましょうっていう考えで生きてるんじゃ、解決の道はないですよって言ってる話です。仲良し作りの科学、戦い作りを体験して、善悪判断して、より良い成果を上げる学問。神学を科学する。数学を取り入れて、神学の真髄を学び取りやすくして学ぶ学問。これ、歴史を調べるにしても、神様の歴史を調べるにしても、やっぱり数字が必要なんですよ。何百年、何兆年前っていうことを歴史上で調べるにも、だから、数学がいらないようなと僕言ってるんですよ。それはそれとして必要なんだということです。純子さんは本当に心配してくれて、その仲良し作りっていうことで真剣に考えてくれて、今日ちょっと頭に入れてもらいたいのは、戦い作りの体験をしてもらって、そしてそれも覚えることが仲良し作りの一つだ。純子さん分かりますもんね。それは一つだということです。
何も最初から仲良し作りの道にすぐ入らなきゃいけないよって言ってるんじゃなくて、今現在の社会でそこをまずここで言っているのは、今生きている善悪を判断してくださいって言ってるわけです。純子さんもね、深く哲学的に考えてくれてるなっていうのが僕に伝わってくるので、これは一つです。今の体験の中で仲良し作りするには、そういう今現在をどういうことだ。私はこれまで12冊の説書を出版してきたが、人間は頭の良い動物とされてきたが、これまで何者かに洗脳されて操られて生活してきたのです。今の宗教家っていうのもそうですよ。日蓮大書に行っていいんだよって、いいんだよって言って、あと周りが見えなくなってきてるんですから。何がいいんですかっていうことを言って。いや、日蓮大書に昔ね、責められた時に何かした時に相手が退散したんですよ。なんていう話なんですよ。地図見ると。でもそんな話で、昔はそうだったから今もそうだなって考えるのもおかしい。そうだったら、現在の人間がそういう技術、神業っていう言葉は生きてるんですから、そういうものを指導してくださいって言ってるんです。何者かに支配されているっていうことを書いたのが、顔面域電波増殖心理書33ページに記載してありますので、心を見ていただければ、人間はこういうふうに支配されているんだっていうのが分かっています。当本、この今書いてる、これは仲良し作りを勉強して、これしかない幸運への道を学んでいただきたい。各国の政権者は罪が私にあると言っても罪をもみ消す無責任な権力者ばかりです。僕ね、最終的には何を求めているかっていうとね、皆さんは出世して大企業になって、そして、大きい会社を運営して、金儲けするのが自分の身をこなしてもいいんだから、有名な人間になるのがいいんだよって言ってる、今の世界ですよ。それも戦って、病気したりして。でも、この神学っていうのを覚える、勉強するってね、自然優先なんですよ。この地球にはあるものしかないんですよ。でその中で人間が子孫と仲良く助けようって言ったら、何も競争しなくていいんですよ。そんな苦労する話じゃないんですよ。この人間が本当にこの神学っていうものを理解してきたら、争いする必要ないんです。だから人間っていうのはバカだなと思うんですよ、僕は。今、ただかって明日はこうだからしなきゃいけないって言ってね、明日夜眠りねえんだから始まっちゃうんですけど、そんなことね、する必要ないの。大きい、総論理想でいけば、何にも無理しなきゃ。他人とみんなで仲良くすれば何にもねえの。かえって長生きする。昔は300年も長生きしたんです。今じゃ考えられないってことが始まってくるんですよ。でも、そんなことない。人間で人間で苦しみ合っているんです。その中に欲望の人間がいるから。たどり着くとこはそこなんですよ。それが僕はビッグインテンだって言っている話ってね、頭いいのかと思ったらね、頭悪いんですよ、実際は。これ最終的にね、僕の傷幕行けば、いや、苦労しましたねっていう人に、なんでそんな苦労したのかってなっちゃうんですよ、最後は。戦い作りが戦場なのですから、未来のためになる先見性を育ってこなかったのです。もう戦い作り、戦わなきゃ、相手と競争しなきゃ、生き残れねえんだって思っちゃってね。ほんじゃ俺は権力があるから、一人より早く行って金儲けするんだよ。アメリカで一緒やってやるんだよって言って、そして、いやテロできた、難民ができたって、じゃどうすればいいんだ。あれはね、アメリカの国が追い出そうなってこに始まって、自分の外国でやってるだけでね、何にも頭良くないんですよ。本書をしっかり読んで理解して、これしかない幸運の道へ進んでいただきたいのです。
第一項、戦い作りをすると、たたられて病気になり、不幸になり、人生焦る。でも、先のことね、今から話しても始まらないから、まず、戦い作りってこういうもんだっていうことを、お話しします。701年頃、悪人は正当化するために古文書や古事記を残したっていう。これ、書き写ししているのは、これよりもまたね、この僕ずっと読んでみて、修正したものがもう一枚あったんですね。これ、だから書き写しっていうのになっちゃってたんですけど、僕もそこ、いいものと思ってこれ持ってきちゃったんですけど、本当に直してもね、ちょこっとの部分ですよ。中の細いこれでちょっと説明します。701年頃、神様の時代はね、ずっと前ですよ、あったのは。ずっと前のことなんですけど、701年頃、日本書紀でも作ってみましょうっていう話になってきたんですよ。そしてこれは、当時の権力者に有利なようになっていたものが日本書紀です。後でですよ、これできた。この文章だから古いからの大昔から日本人なんかなかったんだ。でも701年頃にこの書紀っていうそれこれで生きてきたんだっていうことをちょっと頭に入れてもらって、2として政権交代。今まで政権交代、日本の政権交代は何回もやってきました。大統領や首相や法律を書いても戦いはなくならない事例を紹介する。今までやってきたんだけど、こんなことやったってダメだよって言っている話ですよね。もうすぐにこれ、僕の結論のところに進めないんで、そこに、頑張って分かってもらうように今説明しているわけです。イギリス経済も生活も豊かにするために EU を離脱して新首相に変えました。これもイギリスも変えた方がいい、EU から離脱した方がいいだろうって言え、じゃあいい世の中を、作れるんじゃないか、こういう考えてやってるんですよ。そうすると、2番目のアメリカの国民は既存の大統領オバマを拒否、民主党ダメだよって言ってトランプ氏に政権を変えた。日本は安倍氏は積極的平和主義にする戦争の方なんですけども、これはマルチ逆。日本は今度ね、後進国ですね、今はもう日本は。歴史ある国なんですけれども、自分から戦いに戻っているから、今度言ってるんだけど、北朝鮮からミサイルをね、東京の上空、それが飛んでいっただけでね、オリンピック中止、いやー、なかなかね、もうイギリスでやりましょうってなっていくのに、今、静けさの、嵐の前の静けさ。東京電力もそうです。コントロールしたって、この前、山本太郎さんから質問されて、コントロールしてる。今度、あれだってグリーン、なんとか、グリーンピースとかなんかして調べると、なんだ、これはひどい。オリンピックどころじゃないよ。もう、それはね、東京オリンピックでちょっとできなかったらイギリスにしましょう。国際社会で決めているんですよ。そうしたら、もう大変な莫大な損害になっています。長年、長年間大統領や首相を書いてきたが、危険極まりない戦争や核兵器、原発などをなくすことが不可能で、現在でも解決策を見出せない。ただいま戦争する国に強行採決して邁進中。いやー、戦争したい、戦争したいって、あの人は戦争するしか頭ないんですから。でも、そこに誰かがね、安倍さんに教えられる人間がいなければダメなんですよ。これ、こんなことやってたんじゃ日本の国ダメなるよ。もう少しね、世界を考えて幸せっていうのはどうなのっていうことをしていかないと、教えていかないとダメなんですよね。そして今こういうことを僕、今やってるんですけど、一子さんね、こういうことがダメなんだ。こんなことやったってダメなんだよ。改革だと、革命など起こしたって今までダメだったんだよっていうことを頭に一つ刻んでもらって、今度また
狐のように筋進みます。と、神の時代から悪人が善人を殺した。まずね、立派な人出てくるとね、殺すんですよ。立派な人。今までの世の中で世界中ですよ。日本だけじゃないんですよ。いやー、立派な人生まれたなって言うとね、殺すんですよ。イザナギの神は、天津イザナミの神を邪魔者扱いにして追い出してしまった。ずっとイザナミさんが来た時には、後でね、ここのところはね、ちょっと難しいから、後で説明しますけれども、まずとにかく、一応、皆さんが知っているのは、何回も言ったから、後では模型使いながら、こういうところでこうだったっていうのは、とにかく、イザナギの神様は地位が低かったんですよ。別天天国の神様じゃなかった。イザナギの神様は別天天国で、全てを知ってた神様だ。それが地球作りにしたときに、そうすると、その地球に近かったイザナギの神様が幅を利かして、自分が最初に子供を産んじゃった。それがヒルコの神様だ。障害児でありました。障害児でありましたけれども、こんなみっともねえからって言って、小さい船に豪華な衣装を着せて流してやったんだ。でもね、これは今度ね、歴史学者とかから言うと、なんだ、急にイザナギさんとイザナギさんが、着物なんかいいものを着て海に流したって、そんなことは起こるはずじゃないんじゃないかって今度始まるんですけども、この本の中で後で書いてあります。ボウフラから、それは4番のとこから、7番の太陽系の方に落として人間が住む前にこういうことをやったんですよっていうことは後で説明しますけれども、説明しやすいところから今ちょっとやってるんで、そうするとね、イザナミの神様は14から34まで作ったんですよ。それもすごい長い歴史ですよ。長い歴史で、それは、その時はね、戦争も何もなかったんですよ。イザナギさんの時代は。そうすると、その後に、今度、俺もあれだよって、またね、最初に失敗したイザナギの神様、まだあるって、お前帰れって言って、返してあったんですよ、天国に。当然帰るところはイザナギの神様が天国に帰った。その時に、行ったら、お前は天津の神様だよ。お前は来るんじゃないよって、イザナギの神様がね、いけないわけ。ちょっと桃なんかもね、投げられたり、そしたら、ウジ虫が湧いてたとか、黄泉の国だ、二の国だって言って帰ってきたんですよ。その時からもう世の中狂っちゃったんですよ。それはまた後で詳しく説明します。あと、2番として、ニミギの御事。ニミギの御事は善人である大国主の大神。大国主の大神、神様なんですよ。で、ニミギの御事っていうのは、御事なのに命の持ってるニミギの御事なんですよ。記事は僕書いたんじゃないんですからね。あの人もほら、調べてちゃんとした人で分かってて、神様じゃないよって、御事だよ。ただ、命のあった人間だよって言ってるだけの、ことをここで説明してくれて、そして大国主の大神を殺害して、国土を奪い取ってしまった。その時に、大国主を殺したんだけれども、大国主には、お前さんには、戦国をあげるから、俺は国土を取るよって言って取っちゃったんですよ。それで、これがね、今も尾を引いてるんですよ。人工衛星だって言ってもね、成功しないんですよ。みんな握りのみことだ。国をやってる人。あそこのトイレのところに書いてある、一番下の方に書いてある、こ
今度の本では第3図っていうのなんですけど、後でいかないとこれ分かってこないんですけども、ニニゲの御事がいて、その周りが大国主が、こう支配しているよっていう図なんですよ。そうすると、今の科学者は人工衛星を飛ばして、日本衛星だって言って、宇宙人工衛星飛ばしてるんですけど、ニニゲの御事って二重に書いてあるんですよ。二重に書いてあるの、長谷川さんわかるね、二重に。あそこ、ちょっとね、それで見てください。あそこ、ちょっと見てください。扉。一番下の方見て。ニニゲの御事って書いてあるんでしょ、そこへ。ニニゲの御事をして、二重回りにして上に、その上に大国主の書いてあるんでしょ、大国主。はい。でもそれ、みんな分かってもらうようにわざとちょっと言ってもらったんだけど、ニニゲの御事っていうのね、宇宙ステーションって作ってるんですよ、人工衛星を飛ばして。そこにニニゲの御事って二重にあるんです。でもね、それはね、見えない神なんですよ。見えない神があるの。それを突破できない、なかなか。そのニニゲの世界って、まあ、キリストでもいいよ。キリストのニニゲの御事っていうか、この地球から大国主っていう二重の天国をあなたにですよって言って、じゃあね、うんとね、長谷川さん、その聖なる神剣の中の、大国主さんの仕事の範囲っていうことを一つしてるんです。大国主さんは、隠れたる最後のことかな。隠れたることを支配したる神。うん、そう。うん、そう。その隠れたることを支配しているんだっていうのは、この地球から人工衛星を宇宙に飛ばそうとしたときに、そのニニゲの御事の連中は、大国主の神様の養育を破って、上の方のもっと天国に行けないようになってるんですよ。見えない壁があるんです、そこに。だから今、人工衛星上げて、宇宙遊泳なんて言って、ステーションにして、そこからもう一回、人工衛星、衛星が上げようとしてるんだけど、そこにはね、見えない壁あるんですよ。後で勉強すると分かってきますけど、今日、河野さんを読んだから、あそこに書いてあったことが、もう頭の中がいっぱい整理になっているから、そのね、火星に行ったとかなんかね、嘘なんですよ、あれ。行ってないんだよ。その大国主っていう、ところの20、地球の外にあるんですよ、この、あれがあるんだ、外にあるんですよ。隠れたるって今呼んでもらったのは、隠れたるところを支配してるんですよ、大国主という。だから日本だけがそんなことやったっていうのまずいから、知る人もそこに人食わしておかねえよ、うまくねえかなと思って、僕は知る人でもいいんですよ。知る人、善なる人間は、そこから閉じ込めているわけですよ、実際は。だからちゃんと僕は最初から分かってたから、隠れたるところを支配しているのが、大国主の大神であるって、ここに書いてあるでしょ、長谷川さん。これ一番最初に僕出版した本。でもね、それを今の NASA とかね、わかんないんだよ。だから人間が悪いことすると、その悪いがね、破れねえんだっていうのもわかんないんだよ。今の研究でも。でも最初からもう分かってるからね、そういうふうに、そういう本にも隠れたるところ、あるでしょ、結構さ。はい。地球の外回りの方に、大国主のって書いてあるんですよ。はい。
これ、今度の本にね、それ書いて、ちゃんとやってますんで、そこをね、今のね、NASA でもね、突破できないの。そして今現在はね、アメリカでね、スペースシャトルっていうのがあったんです。皆さんも知ってると思うけど、その頃ね、そこの、ところまでね、行きたるロケット持ってたんです、スペースシャトル。でもね、それぶっ壊れてからね、アメリカで人工衛星もね、上げられないんだよ。もうパシャだって。そしてそういう人がね、ロシアから上げてもらってるんです。アメリカダメなのよ。すごいでしょ、神様の世界って。もう閉じ込められてるんですよ。だから、神学っていうのを勉強しないとダメなんだけど、そこをね、今喋ってるんだけど、なかなかね、こういうこと言うと進めなくなってるね。でも、誰一人ね、わかんないんだよ。見えない壁あるんですよ、そこ。そして、宇宙ステーション、地球の周りの、そこに今いるで無重力とかなんとかなって言ってるけど、そこにステーションして、そこからまた飛ばそうとしてるわけ。そうだったら仲良し作りしてくださいって言ってる話なんだけど、そこまで言ったら、今はね、戦い作りの勉強中ですから、あと、藤原氏族って言うんだけど、聖徳太子っていうね、なんか五感上の教祖かなんかすごい住民の話を聞いたとかなんかっていう人いたんだけど、そしてその人を殺して政権を取って、住民を支配して操ったんですよ。3番としてね、今言ってる。4番は権力者が菅原道真を邪魔者扱いにして殺して好き勝手に振る舞ったということです。あと5は悪人の政権者がキリストを貼り付けして殺してしまった。キリストも立派な人ですよ。今、戦い作りを説明していますからね、その中に中し作りもちょこっと入ってくるんですけれども、そうすると、老というものをハーで説明してるんです。ハの1、イザナギの神は自らの罪を反省して自分自身の罪を払いの神になった。払いの神様になったんですよ、今現在。でも、天使いでは、イザナギの神様を使いたくないんですよ、実は。払いの神様ですよ。僕、生まれた時からもう払いの神様はイザナギの神様だけど、僕は内心は使いたくないんです。だから、最初のノリトにもイザナギの神様っていう名前がないんですよ。その聖なる神取の中にも人杯ノリトっていうのがあるんですけど、その中にもイザナギっていう神様は出てきません。出ておりません。その中に、何ページだった最初の28ページだそうです。これが一番最初に出版した本で、その中にもイザナギの神様、ひろきさんないでしょ。日本のね、神道に聞くと、イザナギの神様はね、払いの神様だって言うんだよ。だから、イザナギの神様払ってくれっていう始まるんですけども、天使いは知っているから、そのイザナギの神様に、なんかまず、お前、お願いしないで、カムナオギの大神と、大ナオギの大神ですよね。結局は、神々の権威で行くと、神々権威が、今持ってる人います？神々の権威。はい。じゃあちょっと入れてみてください。この神々の権威っていうのは僕が作ったもんじゃないんですよ、これは。52です。52番。神々の権威っていうのは52番。ありますよね。神々の権威の52番っていうのがあって、51。新田さん、持ってる神々の権威。じゃあね、51番見ていくんですね。八十間月日の神ってあるでしょ。
八十万月日の神。これ、天照大神の、先祖ですよ。満月日の神、大満月日の神。必ず日がついてくるでしょ。この神様に、インドネシアの神様はやっつけられちゃったんですよ。結局。そしてお願いしたのが52番ですよ。カムナオビ、大ナオビの神様に助けてもらっているんですよ。このインドネシアの神様が。そして、アマテラス大神でしょ。これ、満月日の神だから。そして月読みの神様で、そして、この世はダメだって言って、57番でスサノオさんをまたここでね、イザナミの神様が作ってるんですよ、最後に。だからこれで最後に、これで世の中、うまくいくと思ったんですよ。最後に、これはイザナミの神様が作ったんです。面白いでしょ、この歴史を整理すると。でも、その前に、ヒロシさんも知ってるんだけど、前教えたことがあるから、31、30、31、これ、スの神様って言ってね、スサノの神様もここで、作っていたし、カムナオビ、オーナオビもこの前でね、作ってんですよ。これで33番で枠結びとかって、こういうところで書いてるんですけど、こういうところに、そういう木とかね、食事の神様とか、いろいろね、作っていって、一応退散してるんですよ、これ。33、34までで。でも最後にね、やっぱり、イザナミの神様が、やっぱり助けてるんですよ、この世の中。だから僕は、スサノさんの神様は大切ですよって言ってるんです。最後に生まれたんですよ、これ。生まれたっていうか、作ったんですよ。この世の中がダメになる。でも、それはそれとして、ちょっと進んでいきますけども、キリストって言ったね、キリストは、こうとしてキリストを殺したガムがよく悪人が宗教を作り、戦争して神権を奪い取り、戦い作り、戦争しているんですよ。キリスト教が、カトリック教が戦闘になって潰しているんですよ、結局。これ世の中を。2として弱者を癒し、助けた善人のキリストを殺した悪人が民主党の有志国連中なのです。オスプレイ事故、火の粉、米軍基地、自衛隊の派遣で戦死、税金使って罪を隠す秘密、国民の反対を無視、国民のための政権なのか、後悔は遅い。権力をもてあそぶ心情を科学すべきです。米軍は現在まで醜い戦争をやり続けてきた。今まで何一つとして平和を作らず、差別化してめちゃくちゃ壊して続けてきただけの米軍国なのです。米軍国には平和がない。これだけは覚えて人情社会科学を勉強してください。これは今読んでることは大変に皮肉に思えるかもわからないんですけど、最後に、こうなんだっていうのを分かるように勉強していきますので、これは今トランプさん変わったから、じゃあいい世の中になりますかってなるわけないんですよ。戦いの中で生きてる。本郷主義なんて持ってるほかですよ、そういう。弱者を癒し助けた善人の大国主を善人のニニギの御事が殺した。悪人のニニギの御事が殺したのです。悪のニニギの御事を継承しているのが伊勢神宮や靖国神社や日本会議の悪連中です。ニニギの御事の継承者は大国主にたたられて怖くて、出雲大社を作って現在も謝罪中。その映像があるということが、この前、ひろゆきさんが、DVD で撮ってくれた。それは非常に60年に1回ですから、
我々はもう60年も生きられるわけがいかないから、それをで勉強していただきたいと思うのです。出雲大社の60年遷宮祭で NHK テレビが新年に放映してくれたのです。説教、シンペラ脳内革命41ページを参照。兵士、一等氏はたたられて内臓破裂した。これも長く天津会にいらっしゃる方はご存知なんですよ。内臓破裂したんですよ、これ。スサノオの神様も僕は強いもんだから、向こうも殺気を感じたわけですよね。そしたら、うちの神社は出雲大社は戦いの神だってな、来る必要ないよとかってこと始まって、いや、そんなことをスサノオさんは言ってませんよ。じゃあちょっと聞かせてくれとかって今度始まってくるんですけど、いや、あんたは面白い人だ、結婚してるのかなって、ちゃんと人並みに生活してるのかなって言うから、はい、人並みに生活しています。結局は、お金3万円くらい送って、お邪魔しますよって言ったらね、電話来たのが少なすぎるよ。米でも何でもいいから送ってくれっていう話だったんですよ、最初は。でも話したら今度怖くなっちゃって、若い者が出迎えるかって言ってみたら誰もいなかったんですけど、そういう、でもなんでそういうふうになったかっていうと、大国主を殺した人が、出雲大社を司っているんですよ。戦撃とかっていう人が、これ、ニニリの御子と、あの時殺した弟ですね。長男は伊勢神宮の方だから、弟が出雲大社を司って毎日謝罪しているんだということです。でもね、今までこんなことをね、言ったらね、大変だったでしょ。でも僕が今言ってるんで、何も潰そうとは思わないんですよ。イザナミの神様だって別帝天国がありますよって教えてて、でも、この試練の中、地球は苦しいところですけれども、そこを正しく克服したら、別天天国に迎え入れますよっていう話なんです。なお、なお、スサノオの大神は後に妻になる稲田姫を助けるために豪族である八つ頭の悪人の生贄を阻止するためにもてなしの交渉をして成立させて稲田姫、大神を妻にした。だから701年頃に書いたのに、大蛇の八つ頭だったって言って表現なんですけど、その当時は生贄してたから、その大蛇の胸にも血がね、染まってたって言って、ぐちゃぐちゃって流れていたって言うんですよ。その通り生贄をしていた。でも大蛇じゃないんですよ。人間ですよ、皇族。だからその長男は伊勢神宮であり、弟は出雲大社を司っているんですよって言ってる。でもね、神社っていうのをよく考えてもらえば、その当時の善人が祀られているんですよ。それがまた残るんですよ。殺されたんだけど残るんですよ。不思議なもんですよね。それも悪い人が作るんですからね。殺した人がたたられて、うなされて、こうありだからってこれ作るんですから。はい、もう少しです。ニニリの御事の継承者が第二次戦争をした北朝鮮への戦争責任の償いがある。それなのに制裁圧力は間違いないです。首相、今現在の安倍首相の祖父の戦争で東京大空襲で10万人が犠牲になった。働き盛りの都民が死んだが償いなかった。その子の養育試験を支給するから、今度子を産んだら、誕生したら支給する子を産めとの政策、一人の親が十数人の子を産んだ親もいた。戦後70年後の罪が高齢化社会なのです。今が高齢化社会なのです。当初の年金は支給者がいないから、集金だけだから、年金がたくさんたまり喜んでいました。
そのたくさんあった年金を与党政治家と官僚屋が箱物などを作って浪費してしまった。もうあの当時は捨てるほどお金貯まってたんです。だって支給する人いないんだから、溜まってしょうがなかった。そして今度、ああいう政治家っていうので、官僚もそうですけども、なんかちょっとね、何々に気候書いて、自分たちの罪をね、逃れてきたんですよ。このお金って言ったらね、計算なんか成り立つわけないんですよ。そういうふうに悪いことやってきたんですよ。偉いっていう人ほど悪いことやってきた。と、ロシアの領土返還交渉、私の時代、この問題に終止を打つって言ったんですよ、あの人は。安倍さんが。皆さんも聞いてると思う。本末転倒、首相はプーチンを山口の地元に呼び、17回。今年で海外に行ったのは50回だって言うんです。そして、今度また行くから51回になるんだけど、そしてお金は数えきれないってばらまいた。でもそれは何にもならなかったって。それ安倍さん、トランプさんに代わって TPP だってもうダメなって、今度二国間交渉になってくるんですから。じゃああの人は何だったのか。でもそれを善悪判断が不可能なんですよ、今ここにいる人間が。何にもね、昔はね、田舎のだって民謡やったり、ね、年寄りがね、民謡の先生を呼んだりして、歌うと、おかんの子だ、今日はなんて言ってね、遊びたの。そして旅行も行きたの。盆踊りだなんて、そういうこともできた。今何もできなくなってる。それほど慌ただしい世の中になっていて、入り継ぐ引くもなくなる。だから最後は地球、壊れるときには、呼吸ができなくなるんですよ。もう大変空気が汚れちゃう。そういう中が見えてきます。その前に、もっと次回勉強する方向に進んでくれてるんですけど、武力の抑止力よりも近隣諸国の仲良し作りに抑止力を重んじ、日本は自立しないと領土返還交渉は無理なのです。平和条約なら花鴨首相の実績を見習うべきだった。棚上げしてじゃ条約結ぶんだったら、棚上げすれば条約結べたんですよ、ロシア。そうすると大企業もロシアっていう市場といろいろな市場がね、開けたんですよ。でも田中角栄さんの真似をすればよかったんですよ、安倍さんは。仮にね、なんかね、数字のところがね、ああ、そうか。でもね、小さくロシアって1兆円だって、平均的1兆だって、そうだなと思って、そしたら今度、ロシアのあの時3000億円ですかね。首振ってくるから間違いない。3000億円使ったんだけど、でも今度トランプの方からなったんだけど、あそこといい顔してロシアと仲良くすると、お前にペナルティーだよ、まあダメだよって今度来る可能性があるって言う。だから、それもね、手つけられないっていうのかな。だから僕は、近隣諸国とみんなと仲良くさえすれば、抑止力も作って、今、アメリカ一辺倒だから、そこの切りてしまったら日本は終わりですよ。このトランプさんと安倍さんのうまくいかないと、殺されるのは、次殺されるのは、政権が安倍さんが長かったら、安倍さん殺されるか、カストロさんが殺されるか、どっちかなってきますよ。次、フセインもビンラディンも殺されたんだけど、最初、仲良くしたのが殺されるんだ、必ず。フセインもあれですよ、アメリカ行って軍隊次で練習したんですから、そして最後に殺された。ビンラディンっていうのも、あそこアフガニスタンに、武器ももらって、アメリカの武器もらって、ビンラディンも戦ったんですからね。最後は、戦争が終わったら、ほったらかすから、そのテロとか、難民とかね、出てきたんですよ。ビンラディンっていうのは仕事なくなっちゃった。アメリカから試験出してたからビンラディン。クウェートのことだけども、イライラ戦争だって、あそこだってね、あれですよ、イラクに
アメリカが土地を売ったんですよ。そしてその土地第一